カメラ回ってるこれ。回ってるかな。眩しくてよく見えないの。またまたお知らせ、告知、宣伝、そういった類の動画でございます。ちょっと前に公開されたと思うんだけど、私ブリアナギガンテとアーティストのムネさん、そしてルートートさんのコラボレーション、いよいよ実現いたしました。わわわ。以前からね、私がね、欲しいなって思っていたんですけれども、なかなかリリースできるタイミングがなかったものですから、やっとこそそのタイミングを掴んだといった感じでございます。先日公開した素敵なムービー、ただただ私が美しいだけになっちゃってないかなって、ちょっと心配になっちゃったもんだから、本日はね、私がルートトさんと話し合いを重ねて、ああでもない、こうでもないって、私のちょっとわがまま聞いていただいちゃったもんだから、ちょっとね、皆様にお届けするのも時間かかっちゃったんだけど、このトートバッグのこだわりポイントがね、少なからずございますので、本日はちょっとそれをお伝えできればなと思ってございます。お色自体は、こちらの、なんていうのこういうの。きなりアイボリーのようなカラーと、ブラック。こちら2種類がございます。そしてね、お姉さんが描いてくださったこの We are beautiful。こちらのデザイン、今まで3つほど森の中、海の中、ギャラクシー。こちらのね、3つから選ぶことができるようになってございます。お色選んでいただいて、絵柄を選んでいただくといった感じになるかな、おそらく。この動画が出てると同時に発売も開始なんじゃなかった？この間のカワイモンスターカフェさんとのコラボレーションのラバーキーホルダーの時もちょっとそうだったんだけど、申し訳ないんだけど、こちらもね、いろいろな都合で、受注生産で無限にという形にはできなかったので、一応ね、上限ってものは存在するんですけれども、企業さんおそらくたまに用意してくれてるのかな？こちらに関しては、ソールドアウトしても、再販っていうのがね、ちょっとね、用意できなそうなんだけど、そこは申し訳ないんですけれども、ご理解よろしくお願いいたします。いろんなね、企業さんだったりとか、変わらずね、こちらのシルクスクリーンをしてくださっている一ノ斎さんだったりとか、常々ね、皆様に可愛らしいグッズをお届けできるようにお話し合いをね、重ねておりますので、楽しみに待っててちょうだい。ほいでよ。言わなきゃいけないことって結構あるんだよね。私がね、企業様に、ああでもない、こうでもないって言ったのがね、まず一つがね、これなんだよね。何これ？取って持ちってわかんないけど、この部分。私ね、ここがね、頑丈じゃないと嫌だったんだよね。よれたりだとか、細くなっちゃって食い込んだりするの私ね、とても苦手なので、ここをね、ちょっとゴム太にしていただいて、シートベルトではないと思うけど、シートベルトのような、結構しっかりめのお素材でございます。あとはね、シルクスクリーンがね、ちょっとパールの光沢を入れていただいて、少しテカってる感じっていうのかしら。T シャツを買うてくださった方々がね、こちらを手にした時わかると思うんですけれども、プリントの光沢、厚み、ちょっと変わってまいります。よりね、ちょっと重厚感のあるプリントになってございます。中にね、ポケットが2つついております。そしてね、裏面ね、私の YouTube チャンネルのロゴと、ルートトさんのタグがついております。そしてね、この謎のポケット。
この謎のポケット私どうしても欲しくて。結構ね、iPhone だったりお財布とかをね、私、こういったポケットに、結構入れがちなんだよね。ポケに入れるとね、ちょっとポケ膨れて見えちゃうの、私嫌なんだよね。だもんで結構ね、こういった、スポッて、カンガルーのお腹のようなポケット。取っ手と色味を合わせていただいております。ここにさ、ポケットあるっていいよね。ルートトさんのトートって結構ポケット多いんじゃないの？おそらくね。便利だよね。こうなんか何でも入れれちゃう。こうやってリモコンも入るし。まあね、ちょっと私、こういったグッズを出すときにね、エコバッグにしようか、トートバッグにしようかって結構悩んだんですけれども、まずは前々から私が欲していたトートバッグをグッズにさせていただきました。そんなこんなでトートバッグの説明はおしまい。この動画最後まで見てからサイト飛んだ方いらっしゃるのかしら。大体の方途中で止めるか閉じたりとかしてサイトに飛んでっちゃったかな？どうだろう。購入してから飛んできた方もいらっしゃるんじゃないのかしら。ね。おそらくなんだけど、今回のこのトートバッグを持ってWe are Beautiful のシリーズは完結といったところかしら。また新しいテーマのブリアナギガンテを皆様にお届けできるように日々ああでもないこうでもないとつべこべ言ってまいりたいと思います。この動画ここでおしまい。よろしくお願いいたします。まだ見てたの？おしまいだよ。